この少年の皮膚の一部ですか？ああ、採取して送ってほしいんだ、光一君。スピードワゴン財団に体質を調べてもらうためにね。体質？何者なんです？死んだ彼の父親が少し特殊でね。それで調べている。薄皮でいいんだが、ちょっぴり取ってきてほしいんだ。それだけのことだ。はあ。旅費は全額負担するよ。え、全額ですか？へえ。なんかこの少年、失礼ですけど、どこか丈太郎さんに似てますね。写真の住所はこの辺なんだよな。不用心だな。それはいらぬ心配ですよ。あの人たちのカバンを盗もうなんて間抜けはこの界隈ではいません。へえ、この辺り治安いいんですね。お客さん、お食事でも。いや、結構です。ジョルノ、私と一緒にお茶して、私が払う。うるさいな。一人が好きなんだ、あっち行けよ。はーい。じゃあ明日ね、ジョルノ。じゃあ。あいつは！お前、それ誰のお金だよ！使っちゃってるのか！君、どうしてここが分かったんだ？僕のパスポート返せ！僕の荷物はどこだ！本当、心が痛むけど、もうないんだ。売っ払っちゃってさ、気の毒だけど。だからもう追ってこないで。今度は逃がすもんか！なんだこの重さは！ひょっとして、あれも故障ではなかったのか。まさか僕と同じような能力を持って。今なんて言った？重い。ゴールドエクスペリエンス生まれろ、生命よ、新しい命よ。何かチラッと見えたぞ。アクト3消え上がりました。バカな、簡単にスリーフリーズの射程外に出れるわけがないのに。もう一遍言うけど、追ってくるなんて考えないでよ。本当は一遍でいいことを二度言うのは嫌いなんだ。なぜなら二度言うってのは無駄だからだ。君の人生のために言うけど、無駄はやめた方がいい。叩き落とせ、アクト3。キエの攻撃が僕に返ってきた。僕は君のものを取った。なのに僕への攻撃を手加減していたことが君のダメージを見ると逆によくわかる。君はいい人だ。間違いない、ジョルノ・ジョバーナ。彼はスタンド使いだ。